はい、どうも、ザネダルクです。というわけで、今回は最新ゲームに関するお話なんですけど、非常にこう悲しいお知らせというか、ある意味はこれが展開としては正解なんだけど、まあいろいろと今のね、まあ今後の FPS 業界を考えさせられるような出来事だよねっていうことで、よかったらまあ皆さん最後まで聞いていただいてコメントしていただけると幸いです。はい、ということで、まずね、ちょっとことのいきさつを話していきますと、まあこれはね、まあ UBI の無料ゲー事件とでもしましょうか。まあことの始まりは2020年の7月12日ですね、にハイパースケープっていう無料バトラーブームに便乗してリリースした UBI さんの新作でして、まあ最初はねちょっと意外性からすごい注目されたんですけど、ものの見事に玉砕しまして、今年のね4月に残念ながらサービスを終了した、まあ悲しいゲームなんですよね。まあここからちょっと UBI さんの無料ゲーっていうのがね、毎年こうリリースされるというか告知されるようになりまして、これを皮切りに去年の2021年の7月20日ですねに UBI ソフトから新作、まあ今回も無料ゲーなんだけど、まあ前回ちょっとバトラーで失敗しちゃったから、まあ今回バトラーゲーではなく、今度はねコールオブデューティーゴーストのプロデューサーを囲って、コールオブデューティー風のチームシューター FPS をリリースするよと。まあ内容としましては、トム・クランシーっていう、まあ UBI のブランドですよね。まあ虹六だとかディビジョンだとか、あとゴーストリコンとかもそうだと思うんですけど、まあその面々を集めてスキルベースの FPS をするよって内容なんですよね。まあそのなんかバロラントみたいな形で、スキルを絶対使わないと勝てないとかじゃなくて、あくまで、まあ銃撃戦メイン。まあ言ったら BO4 みたいな感じですよね。銃撃8割でヒールだとか、シールド8体だとか、ちょっとアタッカー風なね、スキルとか、まあウルトが溜まったら使えますよみたいな、そんな形のスキルベースなんだけど、あくまで銃撃戦メインの、まあその FPS ゲームを出すよっていう、チームシューターを出すよって発表して、まあ本当にその先ほど言った通りイメージが BO4 なんですよ。で、これが近日リリースってことで、まあ去年ね、デカデカと発表したんですが、まあ日本ではね、あ、バトルは飽きてきたから楽しみとか、僕のリスナーさんだとコールオブデューティーゴーストのプロデューサーとか、それは楽しみでしょみたいなね。まあやっぱその PV 見た感じでも、どっからどう見てもなんかそのコールオブデューティー風な、まあコールオブデューティー風って言ったらすごい失礼かもしれないんだけど、まあチームシューター FPS として王道どころですよね。まあスキルはあるんだけど、何回もこうデスして、リスポーンしてまた戦ってドンパチ打ち合うみたいな感じのスタイルだから、すごい楽しみっていう形で、日本では評価悪くなかったんだけど、海外ではそのトム・クランシーってブランドが、まあ根強すぎたのかな。まあいろんなことが理由で炎上して、まあ PV も荒れたりだとか、なんかその DR 重視でやるって言っときながら、なんかその SF 風ななんかシールド貼ったりだとかして、いや全然そのなんか DR 重視ちゃうやないですか、みたいなね。で、っていうところから結局今に至る前リリースしてないんですよね。まあ一応ベータテストはずっと海外でやってるらしいんだけど、まあ明らか去年の近日リリースからね、まあ日がずれすぎまくってるから、まあすごい下ってると。で、その後、まさかのですね、まあ同年の、まあ10月6日に、無料 FPS ゲームの第2弾が発表されまして、それが今回の本題でもある、ゴーストリコンフロントラインってことで、はい、こちらが本題ですね。まあゴーストリコンシリーズは僕ほとんどやってないんで、まあ熱く語ることはできないんですけど、まあ一応ね、ちょっと概要を説明すると、昔から続くタクティカルシューティングゲームで、昔はちょっと FPS ゲームとかだったんだけど、まあ最近は TPS ってことでね、まあその人気が出てきてから、まあ主流になってきてからは、ゴーストリコンっていうのは根強くなってきたのが、まあやっぱその TPS のおかげというか、まあ TPS の主流のゲームってところで認知されてきて、まあすごいこう根強いファンがいるゲームシリーズなんですよ。ただ今回はそれの20周年記念だったかな、まあそれの記念で最新作を出すよって発表の際に、まあバトラーブームにまた便乗して100人対戦で、しかも TPS じゃなくて FPS でバトラー出すよって発表したんですが、まあこれはね、日本でも海外でも大バッシングな嵐で、まあこちらもね、近日海外でベータ募集してテストするよとのことだったんですが、まあそれも延期って形になりまして、まあ無事大炎上ですね。まあこれコールオブデューティーって例えると、まあいきなり舞台が SF のね、宇宙になったりだとか、戦闘機がね、大気圏突破して、スターウォーズみたいなね、ちょっと宇宙船のバトル、繰り広げたりとかするんじゃないかなっていうぐらい、なんかファンに対する裏切りですよね。あれ？なんかそんなゲームも炎上してた気がするんですが、まあ気のせいでしょう。まあちょっとね、冗談はさておき、まあコールオブデューティはね、まあ正直何でもありだから、今更何が来ても驚かんけど、まあゴーストリコンファンからするとやっぱブチギレもんじゃないですか、こういうのって。すごいコアなファンが多いからね。やっぱそういうのはされたら、うわーなんだそれみたいな形で、しかも20周年記念だから、え、なんでみたいな、みんながこう期待してたその発表の際に何してくれてんねんみたいなね。だからバイオとかもなんか20周年記念だっけ ?30 周年記念だっけ、なんかあったじゃん。で、あの時に、そのディバースっていう、今は、一応なんか今年のバイオ8の、あれだよね、DLC 出すって言ってたんだよね。ついてくるよと言ってたんだけど、バトラー風になるやつね。そう、あれとかもなかなかやばかったじゃないですか。そう、いや、そうじゃないよねって。俺たちが求めてるのはそうじゃなくて、みたいなね。だから、なんかこういうバトラー出すんだったら、ハイパースケープみたいな形の新規タイトルでええやみたいな、こういうあくまで PVE メインのね、ゲームに関しては、やっぱりその次回作を出してほしいとか、リメイクだとか、ダウンロードコンテンツだとか、そういうのがやっぱ期待されるわけじゃないですか。誰もマルチで、その世界観を楽しみたいわけじゃないんだよっていう。まあ一応ね、日本の公式 PV もまだ残ってますので、まあそこのちょっとコメント欄ぜひともね、皆さん見てきてほしいんですけど、まあ、8割9割がね、否定的なコメントなんですよね。まあその結果、今年までずるずるとね、音沙汰なく引っ張ったんですけど、まあ最近のね、ちょっと
UBI の関係者の方曰く、ゴーストリコンのバトラーは、開発中止しましたと。まあ、理由としましては、経済的なね、見通しが立たない。他の開発プロジェクトにさらに集中したいがためと、まあ、UBI にね、投資してくれてる方に語ったそうなんですよ。はい、だから、珍しくね、そのゲーム自体が流れてしまったよね、ってことで、まあ、非常にこう、FPS 業界でもちょっと珍しい話なのかなって。なんか、延期に延期重ねて、やっと出てくるっていうパターンと、延期に延期を重ねて違う形で出てくるってことあるじゃないですか。延期してたあのタイトルがーみたいなね、ちょっと形を変えてまた別の形で出てきましたどうやーみたいなねとはあると思うんですけど、まあ、完全なくなるっていうのは本当珍しいですよね。まあ、今回のことでわかるのは、本当にそのバトロワってだけで売れる時代はとうの昔に終わって、で今は本当もうシューティングゲームの大公開時代ですよね。やっぱまあ今根強くね、生放送だとか配信とかね、動画とかで上がってるゲームの大半って言ったらやっぱシューティングゲームがすごい多いと思うんだけど、まあ、その中でもやっぱバトロワで言うと Apex、Fortnite、Warzone がまだまだ海外では現役で、あとはまあバロランとかやはり FPS ゲームでトップ今走ってるのかなって感じで、本当にまあそのバトロワベース8割ぐらい7割ぐらいバトロワベースだけど、エペもフォートナイトもウォーゾーンもまあそろそろやっぱ寿命じゃないですか。まあそろそろ世代交代に入るのかなって感じだから、こっからねまたその FPS のそのね世代交代というか派遣がねまた変わってくると思うんだけど、まあその中でその新作の FPS ゲームが出る前にオワコンってことで、まあ悲しい出来事なのかなっていう。でコメント見てみると、まあどうせこけるからまあ出る前に中止は英断だって言ってる人だとか多かったんですよ。まあ個人的にはね、無料バトロワ FPS だけで、まあその実銃ベースってだけで、個人的にはね、すごいやってみたかった感はあるんですけど、まあ残念ながらってことで。いや、ほんとそろそろね、なんかこう、新規の、まあビッグタイトル、まあコールオブデューティ MW2 ぐらいだよね、次出てきて流行ってくれるってなったら、まあ MW2 自体もマルチは絶対流行んないんだけど、流行るって言ってもそのコールオブデューティだけで流行るみたいなね、その Apex だとか、バロみたいな形で、その新規の方に触れてもらうようなゲームには絶対なんないから、有料出してるうちは。なんないんだけど、コールオブデューティ、ウォードン2か、に関しては日本でもね、まだまだ可能性あるかもしんないから、これぐらいだよね、今後そのなんかビッグタイトルで流行るかもっていうのは。あとモバイルだったら26モバイルかがあるから、ワンチャンねモバイル界隈でそっちが流行ってみたいなことはあるかもしんないけど、現状は今後出るよって言われてるゲームで流行るのは多分この2つかな。まあ、あとなんかタルコフじゃないよ、バロランとかが CS とあとモバイルで出るよって言われてるけど、まあ、全然まだまだ先な気がするから、まあ、結局今年に関してはこの2つがね、まあ、出るって確定してて流行るかもしんないよねっていうか、そのビッグタイトルになってるから、いやなかなかねその代わりのこの世代交代用のタイトルが来てほしいですよね。で、なんとですね、まあ、UBI さんが一応今年のね、その無料タイトル系というか、まあ、今年こういうゲームを出すよって発表の際に、今年出してきた、一筋縄でこけないのはやはり UBI ってことで、今年出してきた新規タイトルが、はい、こちらの、ディビジョン・ディサージェンスって形で、はい、ディビジョンのモバイルが出ることになりました。はい、リンク貼っておくんでね、ぜひそちらから見てほしいんですけど、ディビジョンのまあ、モバイルゲームとなっておりまして、まあ、コメント欄の方では正直賛否両論でした。あとまあ、僕もちょっと映像全部見たんだけど、すごい処理が重くて、まあ、PV ですらもカクカクだったんですよね。めちゃくちゃ重そうっていう、端末爆発しそうっていうね。まあ、すごい不安はありますが、まあ、こちらに関してはね、普通に PVP とかじゃなくて、PVE がメインだから、まあ、そこら辺なんかこう、ストーリーゲーとしても楽しめるんじゃないかなっていう、お使いゲームみたいな感じで。まあ、あくまでだって本編自体がその RPG みたいな感じですもんね。はい、これがまあ、今年 UBI が出してくるチャレンジ枠ってことで、まあ、一応前回もね、26モバイルの動画上げたと思うんですけど、今年は26モバイルと、まあ、一応2023年にリリースって言われてるんだけど、ディビジョンのモバイルゲームですね。こちら2つ、UBI から新規シューティングゲームのタイトルってことで、いやーなんかモバイルに今度は力入れてきたって感じですかね。バトルはうんぬんというかは、モバイルの年になりそうなんですけど、まあ、正直今モバイルゲームでもめちゃくちゃ今流行ってて、これ派遣取ってるっていうのはないから、またそこら辺もね、その先ほど言った通り世代交代っていう派遣の交代みたいなね、あるかもしれないですね。はい、 UBI ソフトに期待ってことで、でさらにこれはちょっと打足な部分はあるんですけど、まあ、リークってところで、なんかディビジョンのねバトラーも出るんじゃないかなってリークがあるみたいで、まあ、これちょっと EA さんの記事を引用してるんですが、なんか UBI さん的にはやっぱバトラーの一作が欲しくて、まあ、動いてるっていうね、バトラーに動いてるっていうリークなんですけど、まあさすがにこれはないでしょと個人的には思ってるんですよ。でやっぱディビジョンってやっぱその収集が楽しいというか、その RPG 要素みたいなところあるじゃないですか。レベル上げてみたいなね、レベルが足りてないと敵倒せないとかもあるからさ、まあそういうところのゲームでバトラーで PVP させるのはちょっとっていうね。でも本当それこそゴーストリコンのバトラーと同じ現象になりそうですよね。 PVE が主体のゲームなのになぜバトロワーみたいなね。まだタルコフみたいな形でスカブっていうその PVE ですよね。要素も入れつつ、まあ、たまに PVP みたいなね。形だったら、なんか収集も面白そうだし、ディビジョンの世界観に合ってるってなるかもしんないけど、まあやっぱディビジョンって PVP かダークゾーンっていうのはあるけどね。あるけど、どう働くかだよね。これをどうバトロワーに落とし込むのかっていう。まあこれあくまでリークだからね。まあ来なくていいかな。来るかどうかわからんから、考えるだけ無駄なところもあるんだけど、まあちょっとね、最近の UBI さんはすごい迷走してるところあるから、全然、何それみたいなね。
ね。え、どういう考えでそれ至ったのみたいなっていうのも全然あっておかしくないから、ね、ほんとそれぐらいちょっとね、あの UBI さんはちょっと迷走してますので、まあ、こういうちょっと情報とかにちょっと敏感に、対応していこうかなと思います。はい、ということで、まあ、今回ね、まあ、UBI さんの新作ゲーム、最新情報でした。まあ、よかったらその FPS 業界でもね、まあ、結構でかい出来事だと思いますので、まあ、皆さんのねご意見、感想、お待ちしております。はい、ということでこれからもですね、こういった形の最新情報とかいろいろと上げていきますので、よかったら通知が届くようにチャンネル登録と高評価よろしくお願いします。それではご視聴ありがとうございました。